はい、工房設の永田です。野原工芸の野原です。どうもどうも。ハマらなかった。ちょっと2人で今回 YouTube 動画を撮っております。ですね、今回野原工芸さんが100周年ということで、とりあえずおめでとうございます。ありがとうございます。永田さんの方も工房設さん20周年ということで、はい、おめでとうございます。ありがとうございます。という何の今度でしょうかね。ということで、まあ、せっかく お互いがね周年記念だということで、ちょっとコラボしてみましょうかっていうふうに、ね、野原さんに振ってみたんです。で、まあちょっとコラボでね何か作れればということで、まあペンしかないんですけど、確かにね、はい、まあ無茶振りされて材木屋さんも乗っかってきて、でやります。じゃあ足して120ってことで、ね、そういろいろ考えたんですけど、まあ100周年と20周年のことで120本でお互いが作るんじゃなくて、お互いで120本にして60セットっていう風にしてみました。はい、でこんな風に分かるかな、はい、2段の箱もちょっと特別に野原工芸さんの方に作っていただきました。で上の方、こうかな、段下の段に野原さんが入っております。はい、こんな感じでね、そう木目揃ってるんですよ。隣同士になってます。これ別であの動画撮ってますので後で流そうかなとは思ってますけども、はい、この木、神代剣舗なしとなっております。どうでした、神代剣舗なし。意外と硬いんですよね。そうです、しっかりしてる、うんうん、ちょっとまあまあ粘りは神代なんで、うん、もそもそはしてますけど、そう、うん、すごい香り独特だったと思うんですよね。好き嫌いは分かれるね。まあ、もうかわいこういう風になっちゃうとね、そんなに香りはしないんですけど、見た目がね、僕ねマジでウォールナットかなって思ったんですけど、あ、わかるね、うん、確かにそう、不思議ですよね。もちろん銅管とかね、そういうとこ見ると、ああ剣舗なしなんだなっていうのはわかるんですけど、なんか苦労したっていうところありました、僕の無茶振り以外で。時間的な苦労。時間的ね。そうそう。3月までが、3月がっていうことですか。まあ一応目処した3月ぐらいを見てはいましたけど、うん、当初は今年いっぱいって作ったんですけど、うん、まあだいぶ押しちゃったんで、これに関してはなんか年末の発表で販売来年だよねっていう。そう、ね。まあ思いついたらもう。ちょっと遅かって、僕も個展がなんでね、本当は20周年の時に出せばよかったんですけど、まあ来年の個展に僕は出そうかなとは思っておりますけど、まあ新年ね、今年末なんですけど、新年に僕は少し何かしらで出そうかなと思っております。野原さんは？一応まあ基本的にはお店で販売っていう形になりますね、はい。またその辺はまあ詳しくお互いに、はい、連絡するということで、まあ材は神代剣舗なしで、価格はこのセットで、もうセットで両方ともボールペンです。僕の方はルーチェペンのボールペンで、野原さんの方はシルバー金具のボールペン、スタンダードのボールペンということですね。で価格が一応、セットで33,000円、はい、税込みで、はい、という風にさせていただこうかなと思っております。で多分なんですけど、木をね選びたいっていうのはね、ちょっとなかなか難しいのかなっていうのだけ先に言うとこかなと、はい、なかなかちょっと難しかったですね。いろいろとで、まあ共にだからね、ね、そう、共にだからバラバラにならないようにするのが一番面倒くさい、大変でしたよね。多分この動画が先で、後でどういう風に隣同士とか、どういうコラボをしてるのか、なんでキーが隣同士って今言ってるのかっていうのを後でちょっと動画を流したいなかなと思っておりますけども、
まあまあ、そんな話をしてる時に、まあ、財務系さんでどうしようかっていう話をしてた時に、まあ、とりあえずお互い触ったことない、お互い一回も出したことない木でやろうっていうのが一つ考えがあって、でその時にたまたまあったのがこの人体憲法の話ですね。いやでも僕も初めて見たんですけど、どうですか、初めてですよね。いい木をしてて、うん、削りがいはありましたよ、うんうん、いやこうやって、まあ、いろんな木をね触れる機会があってよかったっていうのと、まあ本当にちょっとね途中でね一人で勝手に出そうかなと思ったんですけど、これ出るまでちょっと削ったらかなと思いながらそう実はねそんなことも思いながらだったんですよね。はい、まあお互いね多少コラボとは別であるんで、まあそれはそれでどっかの機会タイミングがあってね見つけてくださったら使っていただければなと思っております。はい、というわけで今回野原さんの100周年と僕の20周年ということで120本60セットでお互いが30セットずつの販売とさせていただきます。なんか最後に一言ありますか。なかなかそのこういうことすること少ないんですけど、うん、まあ次は100ものかな。100もの生きていないじゃないですか野原さんはねその後継ぎいるかもしれないですけど、僕ね無理大丈夫ですよ、ね、娘やってくれるのかな。はい、まあ、こんな感じで、はい、ということでした。あのお店なりイベントなりの時に見ていただければと思います。はい、というわけでこの箱もちょっと特別にね本当作っていただいて、あの野原さんに作っていただきましたので、ね、本当にありがとうございます。こんな無茶ぶりに付き合っていただいて申し訳ございませんとしか言いようがないですけど、またね大変でした。大変ですね、うん、ただ単に作るっていうだけだったらいいんですけど、まあねそのコラボっていう何でしょう、コラボっていろいろやり方あると思うんですけど、ちょっとこのやり方はなかなかできないのかなと、うん、ちょっと普段ねやるコラボとは違うやり方で小原工芸さんと、はい、僕工房説でコラボをしてみましたので、はい、また皆さんに手に取っていただければなと思います。はい、というわけでまたよろしくお願いします。